青番周回4コーナーからホームストレッチ、前へと攻め上がって1番の吉永、3番手に収まっていきますが、5番の大高がこれで車を下げて5番手付近です。さあ中段と後方の位置が入れ替わりました。誘導を残して先頭が2番の伊藤博光、追走が4番の植木、3番手前と車間を切って1番の吉田、臨機を集めた5番の大高は5番手ですが、3番手ここで1番の吉田が縦に踏んでいきます。金が入って3コーナーでまず1番の吉田が前を切りました。そして今度は後ろから北日本勢が仕掛けていく。5番の大高が内をついたのが2番の伊藤です。さあ外を通って5番の大高がここで先頭に変わりました。2番の伊藤ですが現在は3番手、7番長田をさばいていって3番手に2番の伊藤が収まりました。ただ4番の植木とは連携が切れています。飛ばしていきます。5番の大高追走が3番の相沢圭一、3番手に収まって2番の伊藤、後ろからの仕掛けが今のところほとんどありません。最終周回の3コーナーから4コーナー、さあ逃げ切りを図る。5番の大高追走が3番の相沢で、3番手2番の伊藤で4コーナー回ってくる。先頭が5番の大高、大高先頭で五輪。